はい、酒好きな新潟人の飲酒動画始めていきましょう。今回はチューハイです。サントリーのマイナス196度シリーズ、栃木産春いちごチューハイ、とちおとめ使用、栃木産のとちおとめ使用です。限定出荷、アルコール度数 4%、そして、いちご新石酒使用。栃木県の和田農場で育てられていたいちご、とちおとめを使用。春の訪れを告げる、いちごの甘酸っぱい美味しさです。いちごチューハイはなかなか珍しいですね。原材料名が、いちごとスピリッツと糖類と酸味料と香料と、野菜色素と紅花、色素と炭酸ガス。まあこれ甘味料使われてなかったんで買ったんですけど。ちょっとあれですね。アルコール度数低いですね。4%。まあギリギリ許容範囲内。といったとこでしょうか。まあ春といってもまだね、ちょっと個人的にね、今日あたりはもうめちゃくちゃ寒いんで。マジ新潟。マジちょっと新潟勘弁してくれや。寒すぎんよ。東京あたりあったかくていいよな。ちょっとほのかにピンク色。そんじゃ乾杯。ん？あ。うわ、いちごのチューハイとか珍しいね。うまいね。あ、味がなんか。あ、なんか。ほのかに桃っぽい。あー、これがそっか、いちごか。いちごのチューハイってなかなかないっすよね。あー、こういう感じか。いちご、まあ、いちごって言うといちごミルクとかなんか、ね。コンビニで売られてますけどね。あーって感じね。なんか、まあね。なんかコメントしづらいな、これ。まあ。なんていうんですかね。ほんのり酸味があって。はい。まあ、いいんですかね。チューハイでこれか。なんか個人的にあんまり好きな味ではないんですけど。まあ結構甘い。でもまあ甘味料使われてないからあれなんだけど。甘味料で思い出したんですけど、最近、つい最近、コカ・コーラのね、新しい味のやつが出たんで、コカ・コーラのね、なんか、ライフっていう、やつ。コカ・コーラライフってやつね。甘味料の、ステビアが使われてるやつ。俺買って飲んだんですけど、普通にまずくて、うえぇと思って。完全にステビアや。甘味料の味。あれはちょっと二度と買わないですね。どう見てもまずい。もうどうあがいても、まずかったんで。あれはいらん。あれはちょっとない。
まあ、これは割と甘いけど、しつこくないから、まあ、いいんじゃない？俺はやっぱりもうちょっと酸っぱい方が、レモンとかみたいな。これ結構甘い。結構甘い。結構甘いんで、ちょっと、あんまり、よろしくないけど。ちょっと甘いなっていうか、甘いな。甘味料が入ってないのが唯一の救いか。まあこれの、春いちごと桜さくらんぼっていう味が新しく出たみたいですね。まあ個人的にはちょっとあんまり好きな味じゃないんで、これは微妙。まあ桜さくらんぼももうすでに買っちゃったんで、まあ新しい味っていうと、まあね、でもさくらんぼとかいちごチューハイっていうのはなかなか珍しいですからね。まあ、かといって、そもそもこのマイナス160度196度シリーズ、あんまり好きじゃないんで、全体的に。普通にレモンとかもこれ甘味料とか使われてるでしょ。あんまり、あ、しゃっくりが。ストロングシリーズはあんまり好きじゃないんですよ。だけどまあこれはストロングシリーズじゃないから、甘味料使われてないから買ったんですけど。まあこれもあんまり、良くないかな。ダブルレモン。まあでも、マイナス196度シリーズでは、珍しく甘味料が入ってないので。甘味料入ってるともう大体、味がなんか、まずい。まずい。とりあえずまずい。絶対甘味料入ってるからね。サントリーはもうほとんど甘味料入ってるのしかなくて。あんまり好きじゃない。甘味料入ってると。まあでも、いちごを新摂取しようっていうことは、いちごを多分、ウォッカだかなんかで、つけて、作ってるんでしょうね。でも、いちごってさ、ほとんど甘みっていうよりは酸味に近いでしょ。いちごって本当に甘いやつとかじゃないと。甘みが結構弱いですよね。いちごってね。だから、もうだいぶこれは砂糖入ってるやつだと思うんで、もう、いちご自体にはほとんど甘みっていうのはほぼないですからね。本当にいちごって本当甘いのって、あんまり食ったことないな。あ、いちご食って、あ、甘え
とかって思ったのってほぼないです。ほとんど、あ、酸っぱいとか、酸っぱみと甘みで言うと確実に酸味の方が強い。部類のイチゴばっかですよ。まあ、まあ、それは仕方ないか。コク、甘み、まあ、甘いです。これは、これは甘い。甘い香りはまあそれなりにあるけど、まあこれは微妙だな。これは微妙かな。うん、二つ星にしとくか。あんまり美味しくない。2542です。ご視聴ありがとうございました。